そういう性体験のないままそういうジャニーさんにそういうことをされてしまったじゃないですか、うん、でもその志賀さん自体は別にセクシャリティ的にゲイではないし、ね、全然そうかも。そう、今回の動画は神奈川県の山さん通信さんの提供でお送りします。ご支援いただきありがとうございます。これからも応援よろしくお願いいたします。第6チャンネル三谷も審査員の一人を務めているスペリオールドキュメントコミック大賞作品大募集。漫画が書けなくても文字だけの原作を僕は可能。すごい人生、すごい体験待ってます。詳しくは QR コードか概要欄で確認お願いします。第6チャンネルプレゼンツ地獄歌謡祭チケット販売中です。11月4日19時半開演、Kステージ O にてお待ちしております。そうなると、うん、その自分のその女性体験みたいなものって、うんうん、どんな気持ちですか。もう早くそっちを済ませなきゃみたいな気持ちになるんですか。それともうわ全然それいつだろうな、デビューしてだからもうすごい遅かったと思うんです。そのデビューしてからお付き合いするようになった女性と2位が、まあ、妊娠してで、これちょっとまずいというかな、うんうん、しっかりとこう事務所に携わってくださっている関係スタッフだったりとか、うんうん、ファンの方だったりの謝罪と報告を兼ねてちょっと記者会見ならぬなんか場を設けてほしいんですっていうことで一度、その当時のメリーさんに相談に行ったことがあるんです。ほうほうほう。だからまあその時はうんっていうことで話は終わって、でしばらくしてから電話が あのマネージャーの方から、ほうほう、事務所から呼ばれてるからって言ってって言われて、うん、行ったらもうあなたはまあ、契約解除というかもう忍者じゃなくていいからって言われて、であとその後あと仕事が最後に1本か2本コンサートかなんかイベントが残ってたと思うんですけど、うん、それが最後で、であとはにあの忍者脱退みたいな確か新聞にも載ってたと思うんですけど、うん、僕ともう一人があの脱退するような形になってしまったっていう感じですかね、流れ的には。それデビューから何年どんぐらい、デビューして1990年デビューで94年の4月夏だったと思うんです。でもういいからって言われた時に今次の仕事も別に決まってるわけでもないですし、もうずっとジャニーズやっていこうと思ってたのでだからなんかもう頭真っ白になってずっとそこの事務所から六本木の駅までどうやって歩いていったのかも分かんないですけど、明日からどうしよう仕事もないしとかって常に、どうやって食べていこうとか、芸能界しかずっとやったことがなかったし、そう24とか25になる前だったかな。はあ、それはじゃあ当時、まあ、まあ表向きには言えないけども付き合ってる彼女さんみたいな人がいて、あ、そうですね、個人的にちょっとお付き合いさせていただいてる一般の女性の方だったんですけど、まあ、これは言えない、まあ、タブーだし、でしかもそのアイドルができちゃった結婚みたいな、その当時はもう全然そのジャニーズではタブーだったし、うん、僕の中では、まあ、これはあくまで推測ですけどジャニーズ事務所に対してドローを塗った形になってしまったので、うん、まあ、メリーさんの激励に触れちゃったのかなっていうふうにな、まあ、な推測ですけどね。あ、じゃあ志賀さんはそのお子さんを産みた方っていうか普通にその結婚して産んでっていうあれを希望してたんですか。ああ、そうですね、だからその、もう辞めてその後、まあ、子供を授かってで、その後はあの別の事務所に、まあ、運よくいろいろ自分でもご縁があって、うん、まあ、役者がメインの事務所だったんですけど、うんうん、まあ、僕役者志望で、うんうん、あの俳優っていう仕事もしてみたかったので映画とか舞台とか、うんうん、竹下恵子さんの息子役さんと結構役もらってたりとか、うんうん、あと芸術劇場とかで主役でやらせてもらったりとか、うんうん、舞台ですけど、うんうん、あと映画で増方さんとかと共演させていただいたりとか、結構あの役者としての仕事は毎月毎月、うん、セリフを覚えるのが大変だったのを覚えてるんで、うんうんうん、そこそこやってたんですけど、
カウンセリング受けながらで薬も増えたりとかってしてて、でステージに立ってこそスポットライト浴びるときもだんだんこれひどくなってきたのか、症状がひどくなってきたのかちょっと微妙ですけど、なんかこう薬飲みすぎでこうろれつが回らなくなっちゃってきて、要は滑舌がすごい悪くなってきてるなってなんとなく感じてたりとか、あとはこうなんていうんですかね、セリフがこう急にポンって飛んじゃったりとかっていうことが結構起こって、周りの共演者の方に迷惑かけることがあったりとかして、でもうそれがもうちょっと、あ、もうこれちょっと芸能界はもうダメかもしれないって思って、で芸能界をそこで離れるような形になりましたね。それが何歳ですか？33ぐらいだったと思うんですけど、32とか3、まあ、30代にはなってたので、もうちょっと自分の精神的にもうとにかく、いや、過去にその受けた傷というのがずっとこうとどまらないんですよね。どっかで頭の中に今でも残ってる状態で、それがこう時間がこう芸能界離れて時間が経過して少しずつ記憶が薄くなっていくんですけど、でもやっぱ消えないんですよね。それがテレビで原宿の街が映ったりとか、あとはそのジャイさんが亡くなった時だったとか、なんか新聞に出たりするとその時の光景がまた何かをきっかけにドーンって出てきて、ずっとだからもう戦い続けてるか、もうその病とずっと戦ってるというか、ずっとそういう感じで、もう感情の起伏が激しくなったりとか、不安が強くなったり恐怖感が強くなったりとか、ずっとそういうのと戦いながら一般生活を送ってきてますよね。だから今回もいろんな当事者の会に入ってから休みだったんですけど、いろいろ取材をお受けする時も自分のできる限りで体調の様子を見ながらご対応させていただいて、まあいる感じですかね。ユニーさんから、まあ、即クビっていうようなことを言われたじゃないですか。ジャニーさんはそこに対してなんか。何も言ってなかったですね。守ってくれなかったですね。何も言ってなかったです。会ってもなかったですし、何もなかったですね。そうなんですか。何もなかったです。その18からも合宿所行ってないじゃないですか。でも、やりとりはあるんですか、デビューまでとか。自分たちのコンサートだったりとか、まあ、海外でコンサートするときとかも、そういう時は同行していったりとかしてたので、僕らは台湾でもコンサートしてますし、ハワイでもまあそれなりのなんかコンサートというかな、ジノワンフェスティバルっていって結構大きいイベントがハワイであるんですけど、そこでちょっとまあコンサート的なことをやって、その時に嵐の前身、まだ名前ついてなかったと思うんですけど、嵐の子たちも前身さんと一緒に来てたから、で僕らは違うホテル泊まってたんですけど、でそこでまあコンサート的な感じでワイキキビーチのところでバーって何万人とか集まったかな、すごい人気のところでやらさせていただいて、で新聞にもね、忍者が出てで向こうでも CD 売られてたりとかしてたんで、であとその後終わった後はそのなんていうかな、表敬訪問じゃないですけど、その障害を持たれてる方だったりとか、そういう方の施設に行って自分たちの曲を披露したりとかして、最後皆さんと外国の方ですけど握手したりとか、まあ、日本人の日系の方もいらっしゃったりとかするので、そこで、まあ、ファンの方がいていただいたりとかもしたりとか、その時をきっかけにファンになってくれた方もいたりとかして、でそういう形の活動で帰ってきました。あと、まあ、取材とかもね、その時もちろんいろいろ入ってたんで、でもじゃあもう首切られてしまう前までは、まあ、ジャニーズで一生生きていこうかなっていう気持ちはあったし、僕だって芸能界っていうか、もうタレントとか芸能界っていうものを外し職業しか経験したことがないから、これ一生貫き通すってずっと僕の中では思ってたんですけど、でもそれがやっぱ叶わなかったですよね。
18からそのちゃんと仕事もいっぱいあって、うん、そういうジャニーさんからの直接的な性被害っていうのはもうそれ以降受けてないんですか？それ以降ちょっとあんまり記憶にはないんですけど、あ、まあ、もしかしたら何回かはあったかもしれないですけど、でもデビューしてからもう全然なかったですし、まあ、合宿所にもほとんど10もう18から行けなかったので、それからは確かなかったとは思うんですけどね、うんうん、まあ、とにかく合宿所とか、あとはそのロケでハワイに同行してくれた時とかで、ハワイとかでも被害にもあったりとかしてたので、やっぱそれはなんか海外に来ても嫌な思いというか、なんかそんな感じでしたけどね。全然楽しい海外撮影じゃないですもんね、それは。うん、なんか辛かったです。ちなみに志賀さんがその辞めてからもちゃんと俳優でテレビだとか映画のお仕事ができたっていうのは、そこのちゃんと芸能事務所に所属できたからって感じなんですか？そうですね、芸能事務所というか、いろいろは制作とかもやってる会社だったんですけど、まあ、僕のを引っ張ってくれた方が監督さんだったんですよ、うん、映画作ったりとかする、うんうん、で、まあ、それのつながりで、その監督さんが僕のことを結構気に入ってくれたというか、使ってくれるようになって、うん、まあ、時代劇もそうですし、うん、なんかその監督さんがやるときは結構呼ばれるようになったりとかして、あと他の監督さんとのつながりもやっぱできてきて、だからそれで、まあ、なんかその大々的にとかではないですけど、もう本当に地道に役者としての活動はできて、それなりの、まあ、デビューして知名度というか、忍者っていうグループにいた人っていうのもあったので、うんうん、それなりの跳躍とかじゃなくてね、ちゃんとしたしっかりとした役をいただいて、うんうん、その役に向き合って日々精進してましたね、うん、でもじゃあよくあるのが、その妨害される的なその圧力があるとか、そんなのはなかったですか？どうなんだろう、それは分かんないですけど、事務所、その当時の事務所に聞いてみると分かんないんですけど。でも共演はできないですもんね、ジャニーズの。いや、したことはない、それはなかったですね。うん、それはなかった、さすがに。そうっすよね、うん、元ジャニーズで共演したのは V シネマで深川俊和君、はいはいはい、中学期待のとはありましたけど、1回だけ懐かしいなっていう話になりまして、お互いもう事務所が滅差ってあれですけど、辞めた方と別に共演できますもんね、うんうん、だからそれ以外のところでの共演もなかったりして、多分呼ばれなかったし、多分外されてたんじゃないかなって今考えるとね、分かんないですよ。だからそれは分かんないですけど、まあでも、まあ役者としての、うん、日々精進していって、この世界で頑張っていくんだって、うんうんうん、第二の人生じゃないですけど、はい、アイドルからもうね次のステップにって思ったけど、やっぱり無理でしたね。ちなみに同世代一緒にデビューした3組があるじゃないですか、うん、それがまあ全部解散してった後に、後ほどスマップさんとか東京さんとかこう、まあ、長くこうスターでいたわけじゃないですか、その、まあ、自分たちの一個下の世代っていうんですかね。そうですね、だから忍者が武道館で初めてコンサートした時とか、 TOKIO が僕のバックダンサー、ソロパートがあるんですけど、 TOKIO、はい、がバックダンサー、僕のバックダンサーしてたりとかしてたので、うんうん、で SMAPは、SMAP と一緒に同じ番組出たりとかっていう形で共演はしてたりとかはしてたので、で、慎吾くんは、地元が一緒なので、うん、慎吾くん来てたよとかって、なんか志賀くんに憧れて僕、ジャニーズ事務所入りますって、その当時なんかチラッと言ってたって、まあ、その当時お袋から僕聞いてたんで、うん、あ、そうなんだとかっていう話はしたりとかはしたことはありますけどね。うん。うん、で、初めはなんかなんかこれジャイさんが言ってたのかな、前に、その、忍者がデビューする前に、木村くんと中井くんを忍者にって、ジャニーさんはどうなのっていう話をなんか二人にしたみたいなんですけど、うん、なんか忍者の踊りにはさすがについていけませんっていうような話で断られたっていうのは、なんかちらっとなんとなく聞いた
記憶はあるんですけど、でもスマップはスマップであれで正解だったと思いますけどね。そうじゃん、うん、その踊りが激しくなかったら入ってた可能性もあったんですね。いや、分かんない。でもそのでまあ抜擢して、まあ、まあ平家派っていうグループがあったんですけど、そこのグループの、まあ、男の子がアクロバットが得意な子がいて、うん、でまあ新しく古川英治っていうメンバーが加わって6人でデビューしたって感じなんで。うん、先生、志賀さん、忍者の中では立ち位置的にはどれぐらいのポジションですか？リーダー的な感じなのか、ま、あの、いや、僕はもう、なんか、なんていうかね、周りを固める係。周りを固める。調整役だ。まあ、あんまりこう、リーダーは別にいたので、はいはい、でも年齢で決めてたんで、僕はあの上から2番目だったんですけど、どちらかというと、こう、なんか、ほんわかした感じだったので、なんか、僕、周りを、なんか、影から支える係みたいな、途中でボケに入ってたりとかして、キャラ変えたりとかしてたんですけど。そうなんです。その忍者はね、97年までいたのかな。あ、97年までいたんですか。うん、97年、4人組でなんかあのデビュー、その時になんか V6 の2人が井ノ原君と坂本君かなんかを入れて6人でみたいな話をし、うん、なんかそれは後で噂レベルですけど聞いたんですけど、うん、なんか2人にまた断られて、結局4人で40種とかいう名前かなんかで CD 出した記憶はあるんですけど。嫉妬みたいなのあったんですか、後輩たちのあの大活躍ぶりというか、あの国民的スターになっていく雰囲気というか。いや、別に嫉妬は全然なかったですね。あのそれは、うん、あの普通にあの頑張ってるなとかっていう感じだったので、うんうん、僕も役者でずっとやってましたし、まさかしかも杉谷さんはそういうタイプじゃなさそうですもんね。その人のことをこう落としめたりとか下げすんだりとかする感じは、それはなかったですね、うんうん、僕は。だからドボイシックスのメンバーも、まあ、ジュニアの頃から知ってますし、ジュニアの頃っていうのはね、あのデビューしてから、うん、東京の子たちだってグループ来る前から知ってますし、スマップだって知ってますし、うん、キンキーキッズがまずこのちっちゃい頃にテレ朝の番組だったかな、鶴瓶さんの番組でなんかこうあって、それの番組のゲストで行った時にキンキーキッズがそこのマスコットボーイみたいな感じで、うんうん、出てきて挨拶されたの覚えてるんで、はあ、あ、また新しい子たちが入ったんだ、あ、今度2人組なんだとかって思ったりとかしてたんで、はあ、うん、芸能界完全に引退した後の志賀さんは、うん、もう一般職に、あ、そうですね、もう一般職ですね。もう本当に、うん、たまたまちょっとご縁があって、でまあ、あの今の仕事に就くようになって、で一から一般社員として働き始めて、管理職になり、で管理職ってどんなことするんだろうからいろいろまた学んでいって、うん、それからあの全部のを見るようになって、で会社のそこの会社のとりあえず一法人のトップになって、トップというかな、2番目ぐらい、経営層としては1、2番目ぐらいになって、うん、でその法人が何法人かあるので、その法人をまたさらにこう何年かかけて経営改革とは経営方針を立てていかなきゃいけなくて、やっとその3法人をまとめ上げるとか4法人をまとめ上げる、5法人をまとめ上げるっていうような立場に上がっていって経営を学んでいった感じですかね。すごいですね。そう考えると30ぐらいから、まあ、言ったら一般職を始めて、そうですね、全部の部署だから全部の部署を回ったし、だから全部の業務も頭に入ってるし、どういうことでだから職員が悩んでるかとかっていうことだったりとか、業務はこう常に進化していかなきゃいけないし、社会もどんどん変わっているから、それに合わせたあの運営体制だったりも作っていかなきゃいけないですし、まあ、もちろんリスクマネジメントもしていかなきゃいけないですし、もう全てですよね。だからあとは職員の定着率を上げるためにはどうしなきゃいけないとか、あとセクハラパワハラとかっていうのを時代によって就業規則に入り込まなきゃいけないとかっていうのをあるんで、まあ、いろんなことあるじゃないですか、あの国の方。そういうの、じゃあそのこの20年間ぐらいで一平社員から積み上げてってます。末端から本当に平の平から、はあ、あのなんか、うん、
上がっ、あ、それは相当な努力をしたんじゃないですか。あ、勉強はめちゃくちゃしましたね。だって30から普通のその社会人やり始めるって遅いじゃないですか、うん、普通に考えたら、うんうんね、その前までってまあ言ったら芸能っていう芸能界でしか役に立たないことしか知らないじゃないですか、まあ、要はタレントとか役者さんっていうそういうところには詳しく知ってるんですけど、うん、一般社会っていうのがあんまり知らないって恥ずかしいんですけど30過ぎたは一般正式も知らんのかっていうことも言われたことありますから、それでちゃんとよくそのあんまりそのタイプいないですよね。だってその30歳まで芸能で売れてってお金も結構稼げちゃってたけど、いや、うわ、僕はそんな忍者は稼げてないですよ。でもそれで一般社会に溶け込めたってのがすごいですね。うん、まあなんかその縁があった、ご縁があったんでしょうね。うん、でもそれ、うん、仕事してるか勉強してるかっていう感じですか。あ、そうですね。もうずーっと、あとも現場目線とか現場とそのしっかり勉強してることと合致するかとか帰りが絶対あったりするんで、うん、そういうの見ながらやっぱやってましたよね。それはどんなモチベーションだったんですか。その相当な努力じゃないですか。あ、もう気持ち的に、気持ち的には、うん、まあその時まだじゃあのと過去のことはずっと頭に残ってるんです。被害というかね、それは残ってるんですけど、うんうん、なんかそれを忘れようとかじゃないですけど、なんか必死になってましたよね。まあ今でも必死ですけど。そうか、だからその思い出したくないから忙しくするっていう感じですか。うんうん、まあそういうのもありますし、うんうん、でも頭から絶対離れないですから、うん、だから月に1回カウンセリング行って、薬を調整しながら、うん、で一番初めの国連の聞き取りの時からもそうだったんですけど、もうこれ以上メディアには出ない方がいいって、うん、一番初めにはちょっと週刊誌の方で告白させていただいたんですけど、はい、うん、もうこれ以上出ない方がいいって、うんうん、ドクターストップかかってたんですけど、うん、でももう立ち上がった以上僕も目指したいものがあるから、うん、だからこれだけは変えられないっていう思いがあって、うん、辛いですけど、僕のこの信念というか、やっぱりね、弱いものが吊るし上げられて叩かれて葬り去られるっていう社会は絶対あってはいけなくて、だからそういった弱いものが守られる社会でないといけないですし、だから僕はそれいうものがその性被害とかに遭われた方ってなかなか言えないじゃないですか、うん、そうですね、だからそれを言いやすい環境にするためのそれは時間かかるかもしれないですけど、うんうん、制度を変えたりとか救済方法にはいろんなケースが出てきたりとかっていうことも考えて、まあ、信念持ちながら弱き者が救われるような社会になってほしいなって、うん、思いますし、うん、だからこう、うん、だからこうなんか声を上げてね、やっぱジャニーズの問題でね、こう声を上げて立命で顔出しでって、うん、告発してもこうネット上とか SNS 上で誹謗中傷でなんか溢れているのってなんかすごく寂しく思うんですよね。これ多分日本だけかもしれないんですけど、もっといろんな提案であったりとか、もうちょっとこう日本励ましの言葉だったりとか、なんかそういった本当に気持ちがなんか心豊かになるようなコメントがで溢れるような、ね、SNS のとかね、そういう社会であってほしいなって思って、なんかこう罵倒がこう飛び交ってるようななんかのはちょっと寂しいし残念だなって思いますよね、やっぱり。ご家族は、うん、その反対しなかったですか、この志賀さんがこの活動を始めるにあたってというか。いや、僕は本当正義感のみで動くってなった時、初め文は言わずにも自身だけで動いたんですけど、まさかここまで大きくなると思わなかったんで、うん、でその時にとりあえず、家族の方にはやっぱりこう自分の思いとか
あとはそのまあ被害に遭われたジャニーズを皮切りに被害に遭ってる方たちがまあ言いやすい環境になったりとかっていうものを作っていきたいっていうことでご理解を得てますから、あと子どもたちは小さくてね、また小さいんですけど、できるだけこうメディアは見ないようにって、親戚のこう人たちにもみんなにカバーしてもらって、なんかわからないようにしてくれたりとか、でもまあいつかは話さなきゃいけないなと思うんですけど、なんか大きくなった時にね、お父さんすごい頑張ってたんだねって、こうなんていうのかな、自分のお父さんを誇れるような、なんかお父さんになりたいなって、僕も思うんで、うん、でもみんな家族ね、お子さんいるご家族さんのお父さんとかお母さんってやっぱり子供からやっぱ尊敬されたりとかでされたりする言葉をちょっとなんかこう手紙にしたためてとかよく番組であったりしますけど、うんうんうん、みんな泣いてますけど、やっぱなんかこう嬉しいですよね。なんかそう、だからそう思われたいってみんな思うんじゃないですかね、多分普通。うん、私本当に逆に子供とかからこの社会ってどう見えてんだろうなってちょっと思いますよね。そのなんかそういうふうにまあ簡単に言うといじめられちゃってる人がいて、うん、そういうことがあるんだよって訴えたら潰されてきた世の中ってことが今更分かってるって、そうですね、何なんだこの世の中って思いますよね、うん、あんまり納得いく説明ができないっていうか、うん、なぜこれが50年もバレずにこうなっていたのって言われてもなんか忖度としか説明ができない。そう、忖度ですよね結局ね。あとはそのトラブルがあったらご存命の時はやはりメリーが全部いろんな関連のところに圧力をかけてっていう形にはなってたのかなとかって、うん、でその当時にはもうジャニーズは巨大化してたと思うんで、うんうんうん、よくそのジャニーさんは割とクリエイティブな方面で、なんかメリーさんがもう、まあ、経営というか、まあ、守りみたいな、うん、そのまあ、要はジャニーさんのそういうスキャンダルも含めて、あ、そうですね。だからメリーさんはどっちかというとなんかマネジメントとか衣装とか、そもう出来上がったタレント、売れたタレントを扱う感じですよね。ジャニーさんはジュニアたちをグループ作って育成させてっていう形で、で人気が出るか出ないかっていうのはあとは自分たちの力であったりとかだと思うんですけど、うん、もちろんジャニーさんが作ったグループでも売れてないグループっていっぱいあって、うんうん、だから僕はよくジャニーさんに感謝するっていう人いると思うんですけど、僕はジャニーに関しては一切感謝してないですから、うん、もう本当にボロボロにされた、人生ボロボロにされたっていう思いしかもなくて、うんうん、恨みしかないって言ったらちょっとなんかあれですけど、うんうん、言い方悪いですけど、なんかもう本当にそういう、うん、思いで尊敬するとか良くしてもらったとかっていう思いは一切ありませんね、私の場合は。もうでも確かにそっちの方が割と正常だなと思うというか、うん、なんかこれなんかそういう被害にあったけどジャニーさんのこと感謝してますって、この感じって何なんだろうなって思った時にちょっとヤクザの親分とかいくら悪いこといっぱいしてきたけどもなんかその下っ端の人たちってなんかあの人は最高の男だって言うじゃないですか、うん、だからその構図にちょっと似てんのかなとか、義理と人情、義理と人情みたいな、売ってもらったオンみたいな、あ、なんかそのおかしな洗脳の雰囲気なのかなとか思ったりも、逆に志賀さんが珍しいですもんね、そんなはっきりとジャニーさんのことを恨んでますって、そっちが普通と思うんですけど、だからよくね、僕もよくグルーミングとかってね、その、うんうん、子供を手なずけるとかっていうんでいろんな方法をやってって、またそのグルーミングから解けてない人たちがいっぱいいるのかもしれないですし、うん、僕はグルーミングっていうところにも入り込めなかったのかもしれないですし、うんうん、なんかでも支配されちゃってるっていうかよくわかんない状態だったかな。うん、前大島さんにそういうことを聞いた時に、うん、日本だと性被害が、うん、時効がに、まあ、例えば10代受けてた時でも、うんうんうん、20歳過ぎてから7年でも時効になってしまうみたいな、その性犯罪というものが、あ、そうですね、そういう児童性虐待に関する、だから
うん、すごいなんかこう ゆるいというか、うん、児童虐待防止法の改正は僕もあの署名活動に参加させていただいて、うんうん、第三者による、はい、通報義務であったりとか、あと時効の問題であったりとかっていうところをの撤廃じゃないですけど、なんかそういったところを変えていかないといけないとは思うんです。これだけ、だって人類史上最大の人類史上ですよ、世界でまれもう初めてのこの大事件になってるわけで、やっぱりその世界基準に合わせた人権意識とか、はい、あの児童虐待とかね、あのそういった法律だったりとかを、性被害だったり性加害だったりとかをやっぱりこうなくしたり改正したりっていう活動とか運動とかをもう急速に進めていかないと、うんうん、僕も本当日本このまま国際社会でこのまま行ったら大丈夫なのかなとかっていう心配はありますけどね、うん、同世代 もしくはちょっと一世代下ぐらいの人たちでまだそのジャニーズ事務所に残ってる人たちのいっぱいいるじゃないですか。そういう人たちに対してどんな思いですか。わ、すごいね、やっぱり今の事務所の対応だったりとかが記者会見とか見てちゃんとね、こういう風に今後行くからとかっていうのはもちろん通知されてるとは思うんですけど、ただすごい心配に思ってたりとか不安に思ってるタレントさんっていっぱいいると思うんですよね。でジュニアの親御さんであったりジュニアの方だったりとかも含めてなんですけど、どうなっちゃうんだろうっていうところがあるから、やっぱりそこは隠し事なしにちゃんとした方向性だったりとかをしっかりと納得のいく説明をして心のケアもしながらやっていかないと、今後のその新しい事務所のマネジメントで契約とその保証の会社と2つに分けるってなってますけど、そのジャニーズ側の新しい事務所の方に移籍してやっていくにしても、あの今回のねそういったやらせ記者会見じゃないですけど、うんうんうん、ああいうことをタレントさんにもししてる、そういう伝え方をしてたり、親御さんにもそういうような伝え方をしてなんかごまかそうとしてたら、本当にタレントがいなくなっちゃうんじゃないかなって心配は僕はありますけどね。というか、なんか僕が勝手に思うのは、岡田准一さんみたいにもう辞めちゃって、別に、いや、いわゆるみんなね、需要あるタレントさん、いっぱいいるじゃないですか。で、その、そういう問題と切り離して自分のクリエイティブ見てくれって言って、ああやって外に出るって、なんか割と健全なんじゃないかなと思ったりするんですけど。まあ、ある程度ね、その地位を確立していて、力もそれなりにあってって、それこそエージェントじゃないけども、まあ、外出ることも全然ありやと思う。で、ただ、ジュニアの子たちは育成はまた違う問題になってくるから。ああ、まあそうですね。デビューもしないし、何も売れてないですもんね。だからエージェントって、ある程度実績を積んで、ファンをつけてとかっていうものがあるじゃないですか。うん、で、それなりの実力を兼ね備えて、初めて、こう、自分でこう売り込んでくれるマネージャーとタッグ組んで、うんうん、自分のやりたいことを目指す道ってかっこいいなと思うけど、うんうん、まだこの育成段階の子たちってそこはやっぱ一番の課題、まあ一番というか、まあ、課題の一つじゃないかなと思うね。うん、いや今まではジャニーズ事務所に所属して研究生からグループを組んである程度売れるまで行って、でそこからレコード会社とも契約したりとか、うん、個々人の実力とかクリエイトがもっともっと上がっていって売り、まあなんか一人でも戦えるっていう風になっていくんですけど、うん、それまでの経過が、うん、なかなか難しいですよね。まあ、だからジュニアの子たちどうなっ
その育成がどうするのかっていうのはもうすごい難しい。だから新しいジュニアの子たちがまたさらにこう生まれ変わってっていうアピールをして、ちゃんと位相一番なくちゃんとやっていってここに入ろうって思える、なんかプラスアルファがないとなかなか難しいんじゃないかなって、うんうん、今は、うん、ただまあ心のケアは所属してるタレントさんであったりとか職員もそうですけどにもしていかなきゃいけないので本当に大変だと思うんですよね、うんうん、でもまあそれだけのことが、それだけの長い月日をかけてずっと隠蔽してきたことが出てきてることなので、本当はその年その年でいろいろ改善案だったりとか、獣医さんだってターニングポイントって絶対あったと思うんですよね、うん、ジャニーさんが亡くなった時、獣医さん、メイリーさんが亡くなった時で、その時に自分の方針だったり方向性だったりとかして隠蔽体質をやめるとか、うんうんうん、いくらでもそのターニングポイントはあったと思うんですよね、うん、でそれを獣医さんは楽な道を選んだ、隠蔽するっていう楽な道を選ぶ、うん、だけど実際ね、BBC が来てからはもう流れがガラッと変わって過去のものが全て暴かれたっていうことと、うん、暴かれつつあるっていうことと、あとは記者会見にしても結局なんかやらせとかなんか具体性がなかったりとかっていうのでボロボロな状態になっちゃってるっていうのが見えちゃってるので、うん、社会における信頼第一とか言うじゃないですかそう、信頼がもう地の底に落ちちゃった感は僕の中では、うん、事務所はそうなっちゃったかなっていう残念な話ですけど、でもジャニーの名前は絶対残してほしくないですし、うんうんうん、当たり前のことなんですけど。そうですよね、うん、まあ、今後大変ですけどこの活動を続けていくことですもんね、うん、まあまあ、できる限り自分のできる限り自分のできる範囲で、うん、自分のやるべきことを時間をかけながらでも、うん、しっかり進めていければなって思いますね、うん、しげさんありがとうございました。ありがとうございました。これからもちょっと頑張ってください。よろしくお願いします。お願いしますお願いします。アイス。第6チャンネルプレゼンツ地獄歌謡祭チケット販売中です。11月4日19時半開演、 K ステージ O にてお待ちしております。出演者大募集、概要欄に掲載されている G メールまでご応募お待ちしております。ファンコミュニティもよかったら入ってください。よろしくお願いします。